美しくも情緒的な声を響かせるウグイスは春告げ鳥とも呼ばれ、日本人にとって古くから親しみ深い存在です。ウグイスのホーホケキョという鳴き声ですが、聞かれるのは春だけのような気がします。今回は意外と知られていないウグイスの生態について詳しく見ていきましょう。ウグイスはウグイス科スズメ目の鳥です。日本全土と朝鮮半島、中国大陸の北東部にも分布しています。全身が灰褐色で、大きさはスズメと同じくらいですが、体型がスズメより細いので一回り小さく見えます。ウグイスのホーホケキョは、繁殖期を迎えたオスが自分の縄張りにメスを呼ぶために発する鳴き声です。同時に他のオスに自分の縄張りを主張する意味合いもあるようです。一般的にウグイスの繁殖期は2、3月から7月半ばくらいまでなので、それ以外の時期にホーホケキョと鳴くことはありません。夏以降はオスもメスもチャチャと小さく目立たない地鳴きと呼ばれる鳴き声を発します。ウグイスの場合はササ鳴きと呼ばれています。これは他の個体が近づいてきそうな時に、自分がここにいます、距離を保ってくださいと知らせるためとみられています。声はすれども姿は見えずのウグイスですが、さえずりを耳で楽しむ他に、春の訪れを告げる鳥の生態もじっくり観察してみてはいかがでしょうか。また今回ご紹介したトピックスはお天気ニュースチャンネルからもご覧いただくことができます。ご覧ください。